くしゃみ出そう。誰か僕の噂した？ 2 回だから悪いわそこれ。誰いつ誰？ブリーズライトあるわ。2回目は美人からの噂らしいですか？おいおい見てかこの配信、美人よ。ギターのクロスさ、油取れるよね。ギターも吹くし鼻も吹くんだよね、僕レベルになると。しかも僕レベルになるとブリーズライトは2枚入るってわけね。